問題。次の動画で聞こえる異音。原因は何だと思いますか？ベルト鳴きが答えの方。残念。不正解です。本日のセットリストです。ベルト調整は先ほどの動画の通り誤審。続いて30年使用したオルタネーターのベアリングが原因だと思い交換。こちらも誤審。せっかくなのでオルタネーター交換作業にお付き合いください。そして最後の動画がまさかの展開となります。最後まで動画にお付き合いいただけますと幸いです。オルタネーター交換作業。バッテリー端子を外す。インテークパイプを外す。クランクを回してボルトにアクセスできる位置を出します。B 端子の取り外し。
オルタネータ取り外し。オルタネータ新旧比較。10年ほど前に購入しておいたデッドストックのオルタネーターに交換します。指導テスト。シートベルトを着用してください。オルタネータ異常なし。大変お待たせいたしました。答え合わせの時間です。それでは次の動画でお待ちしております。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。